今日は意外と顔が起きてるかもしれないけど、起きたのはさっきです。7時18分に起きました。さっきですね。おはようございます。短冊ありがとうございます。あと岐阜とハートとかハイビスカスとか流れ星かな、これは。ありがとうございます。久しぶりの動画で緊張はどう？緊張はないかもしれない。なんかもう結構たくさん踊ったので、青が昨日なんか8人バージョンだから緊張とかはあんまりないかな。ただただ楽しみでしかないです。今日が本番が楽しみ。楽しみです。もう青がで好きな曲何？青がで好きな曲は君が星になるまでと約束よです。一曲じゃない、めっちゃこの二つが好き。おはようございます。最近夜中に目が覚める、それは困っちゃうやつ。私は最近なんか起きなきゃいけない1時間前ぐらいにちょうど目が覚めて、まだ1時間寝れるじゃんと思うで寝るっていうのをよくしてる。私もよく起きちゃう、なぜかわかんないけど。今日も5時50分ぐらいに1回起きて、なんでこの時間に起きるんと思ってすぐ寝たけど。おはようございます。でも昨日は寝落ちしちゃった。おはようございます。青が楽しみだな、もうすごくとっても楽しみ。目覚ましてちゃんとセットしてますよ、6時50分から絶対起きないのにさ、6時50分55分7時5分70分75分でかけてる。今日起きた時間7時18分こういう感じになっております。私相当起きない人なので、多分無意識に止めてるんですよね。なんか音は聞こえてるんだけど、多分寝たいから止めてるので、また寝るみたいないう感じでございます。いつもそうです。ちなみに曲アラーム曲にしてるんですよ。だから曲が流れて何かしらの。おはようございます。楽しみだな青が。おはようございます。おはようございます。朝ごはん何食べようかな。いつもお腹すいた、やばい、めっちゃお腹すいた、どうしよう。そう昨日はねリハあったんですけど、まあ、約私も自主練含めて何時間だ、
3時間ぐらい踊ってたかな。うん、3時間ぐらい踊ってたんですけど、その後に行けるメンバーであれ行きました。最近酒屋に新しくできたアイス屋さん、ブルーシールっていうアイス屋さんがあるんですけど、それに行きたくて行きたくて、行こうって言って行きました。美味しかった、ブルーシール、めっちゃ美味しかった。おはようございます。あ、初見です、ありがとうございます。 SK48 チームSのしがりづきです、ありがとうございます。おはようございます。ブルーシール食べたことあります？皆さんめちゃめちゃ美味しいんだよ。おはようございます。お腹空いた、食べ物の話するとお腹空いてくる。おはようございます。食べたアイスの写真ある？あ、ありますよ、ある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 。なんかブルーシールのアイスとか本当、沖縄でそのせん、なんか総選挙で沖縄行かせていただいた時に食べたっきり食べてなくて、それはなんかもうなんか食べな食べなって言われて、勝手になんかカップのアイスをすごく配られたわけじゃないけど、それ持っていきなってすごい言われて食べたから、自分で買って食べたのは初めてです。ブルーシール美味しかった。やっぱなんか沖縄にある、もともと沖縄にあるアイス屋さんだから、すごいなんか味とかも沖縄っぽかったです。沖縄っぽい味が多かった。おはようございます。お腹すいた、やばい、どうしよう。レッスン後だったかな、マジで美味しくてそうめっちゃ美味しかったんですよ本当に。私はなんか行かない予定だったんですけど、全然アイスの気分じゃなかったから、レッスン終わった後の時は、けどみんなが行くって言うから、ほぼみんなが行くって言い出して、だからじゃあ行くしかないかと思ってついていきました。おはようございます。今日は青春ガールズ公演、髪型はどうしましょうか。何がいいかな。短冊ありがとうございます。何がいいかな、髪の毛。おはようございます。うん、まあ前回の青画はなんか自分たちが一番最初にやってた髪型をしてたので、多分もうそれはすることないと思うので、まあ多分ここでやりたいのやると思うんですけど、どうしようかな、迷っちゃう。席はツインだっけ。そうです、ツインテールしてました、ずっとツインテールしてた。
ハーフツインが見たいです。ハーフツインはね、申し訳ないけどこの公園ではもうちょっときついですね申し訳ないけど制服着るんですよこの公園って。じゃあハーフツインはね、 だったらS公園でやるわだったらまだSの方がいいかな。ハーフツインはちょっとね、制服にハーフツインかっていう、ちょっと私ももう LJK なんで、ちょっとやばくないですか。中学2年生の時に始まった青春ガールズ公演、もう私高校3年生なんですよ。時の流れってこんな感じ、すごいよね。ほんとびっくり。そりゃ疲れるわ。前までさ、すごい元気にやってた曲でさえもさ、もうすぐ疲れちゃう。ダメだね。でも頑張る。今日はとりあえず私本当に今日が終わったらもう勝ったも同然なんで、今日は勝ちに行きたいと思います勝ちに行きます。おはようございます。まあ明日も公演なんですけど、毎日公演しかしてない。本当踊ってしかいないです。そう、今日できたらもう私の勝ち。あとはツアーに集中できます。もう嬉しい。早く、私はツアーの練習がしたいのに。そう、私はなんかいろんなのをそんな同時に練習できる人間じゃないんですよ。そうだからダメなんです。1個に集中しないとできない。これ流れ星ありがとうございます。あとハイビスカスありがとうございます。イエーイなんか不器用っていうか、なんて説明したらいいかな。一個に集中したいんですよ私は。それで努力がおろそかになったら嫌なタイプ。なんかそのなんて言うんだろう、同時に覚えなきゃいけないことがあればそれ同時に覚えることもできるんだけど、時間があるんだったら一個ずつやりたいみたいな人です。伝わったかな今。そう、ずっと半端にしたくないじゃないですか。そうだからあのすごいくしゃみのと、だからあの一個ずつやりたいんですよ私は。はい、すごいくしゃみのと。そうなんかあれもこれもできないんですよね私。難しい。それが私のあれかもしれない、弱点かもしれない。一個に集中したすぎて時間がなくなる。なんか配分下手くそなんですよ私時間の。なんかまだやってるのってめっちゃ言われる。悲しい。でもね、もう立ち位置表は今日は持っていかないんです。石黒って書いてある。青春がある。知識をね、もう覚えました。大丈夫です。そう、こんな感じ。まあ1曲2枚か3枚ぐらいですかね。多くて8枚とかある曲とかもあるけど、コンサートとかだと。この間のチリさんのあの卒業コンサートの一発目でやった兆しは何枚あっただろう、十何枚とかありましたよ。だから1枚とか2枚の立ち位置表、1枚とか2枚しかない立ち位置表だともう朝走ってめっちゃ思う。もうこ私立ち位置覚えるのマジで苦手なんですよ。だからいやもう嬉しすぎて理解できないから
理解できないですかこの紙。わかるよ、意外と覚えれます。大丈夫。あ、でも青が4枚あるんだ、知らなかった。おはようございます、やっほー。流れ星ありがとうございます。うわ、足しびれた、痛い。右足がしびれてます今。痛い。おはようございます。あ、やばいやばいやばい、めっちゃ痛い、どうしよう。え、久しぶりな、めっちゃ痛い。やばいやばい、治らない。おはようございます。めっちゃ足がモヤモヤしてる。右足がモヤモヤしてる。いや、つってないんですよ、多分ね、多分ねじゃない。しびれた足が。え、モヤモヤしません？モヤモヤするよね、足しびれると。今それ本当に何なんですよ。あ、だいぶ収まってきた。治りました、よかった。危ない。おはようございます、やっほー。正座してたの、私普段正座しろって言われない限り正座絶対しないです。正座しなきゃいけない場面があったらするけど、しなくてもいい時は正座しない。あと極力足も組まないですね。足組むの良くないらしいんで、姿勢が悪くなるらしい、だから足組まないように。まあ、足組むってあんまり良くないことだけど、そうやっぱ無意識に組んじゃうとかあるじゃないですか。けど頑張って組まないようにして。おはようございます。親指が、足の親指がバキッてなった。おはようございます。めっちゃ音でしたよね今、めっちゃバキッていった。そう、この間あの劇場公演の日はストレッチしてリハするんですけど、ストレッチする前にあやかぴょんが目の前にいて、あやかぴょんが寝転がってたから、そう座ったんですよ。そしたら今までに聞いたことないぐらいの膝からボキッて音がして、え、大丈夫って言われたんですよ。
そう、危なかった本当に。え、鳴るじゃないですか膝って、座ったりとかすると。でそれがすごいもう本当まれにしか聞こえない大きい音が鳴って、そうバキって言ったんですよ。そう、危ない。いや別に危なくはないか、危なくはないんだけど、そう自分でもびっくりしてこんなになるんだと思ってびっくりした。折れなくてよかった。まあ、折れたことないですけどね、足。あ、流れ星かな。ありがとうございます。今日のゆずぽ的見どころを教えてください。今日のゆずぽ的見どころは、なんて言うんだろう、まあ、10期の子たちも青春ガールズ公演をしてて、10期は10期で合わせたところがあると思うんですけど、8期は8期でちゃんとここはこうしようとかっていうところを合わせたところがいっぱいあるので、昨日のリハとかでそこに気づいていただけたらなと思いますちょっとなんか薄っぺらい気がするけど、まあこんな感じ。そう、私たちなりに変えたって感じですかね。まあ変えたって、振り付けをすごい変えたわけじゃないけど、そう8期はこういう風に合わせたよっていうところを見てほしい。それが見どころですかね。ハートありがとうございます。いや本当とにかく緊張とか本当になくて、まあ今だからかもしれないけどマジで楽しみだし、なんかこのまあ願いはいないですけど、その8期だけで公演をさせていただけるのはめちゃめちゃありがたいし、まあ、いつかはね8期と、まあ、ほののさんも折り面なんで一応願いも入れてやりたいなって思います。また青春ガールズ公演、この今回の1回きりじゃなくてまたやりたいですね。楽しみだな、本当に楽しみだもん、めっちゃやばい。おはようございます。ただ私の一個心配なところは最初の衣装が大丈夫かどうかっていう、最初の衣装果たして私は似合うんでしょうか。だって制服現役なの私とアミしかいないっていう、そんなことあります？もうみんな制服コスプレなんだよゆずあみ以外は。おはようございます。やばくない？あとコスプレだよみんな、ゆずあみだけになっちゃったよ面白すぎる。そう、なんか昔思い出したんですけど、なんかアミが8時までだったから出れるのが、なんかシンデレラは騙されないが、もしかしたら出れなくなるかもしれないみたいな時があって、だから立ち位置に倉島がいない時のバージョンも書いてあったの、ちゃんと。それがすごい懐かしいねって話してて、今ではさちゃんと出れるしさ、9時までだっけ、だし髪の毛を巻けるようになってとか言って、すごい懐かしく思い感じました。今日も雨なのかな、全国的にどうなんでしょうか。皆さん気をつけてください、雨には。滑らないようにちゃんと
雨に適した靴を履いていきましょう。男子みたいにブーツは履いていかないようにしましょう。じゃあ今日18時30分から青春ガールズ公演ぜひ見てください。ありがとうございました。ではまた明日、バイバイ。ありがとうございました。またね。バイバイ。